はい、おはようございます。朝の6時15分です。イータンがうにゃーっと起きた後、午後うにゃーっと起きましたね。あ、開けるよ。20時から曲を撮っていきたいと思います。ベッドの襲撃が、はい、もう最近ね、カメラが好きすぎるので、もう解放したいと思います。はい、イータン、行きなー。分かった、イータンちゃん、一緒にドラゴンのところ。はい。わ、くれ。くじ。おはよう。おはよう。おはようわ。イータン、おはよう。おはよう。ほら。お、私撮ってるわ。かい。おはようございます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 。梅雨ですね。雨降ってるんですけど、お出かけしたいなと思ってたんですよ。まだ分かりません。ちょっと後で決めます。別にね、無理してね、全部やきっちりなくてもいいんじゃないかなって思ってるから、常にね。だから私のね、ズボラなところもね、あえてお見せしていこうと思います。いつもズボラな感じだけどね、多分今までそうだったけど。見て見て、これほら。朝だからやめて。なんかめっちゃテンション高い。めっちゃテンション高い。これがいいね。これは？投げた。いきなりマママンやるって。マママン。朝パラママもやるのつらいね。こちらのお洋服ね、実は視聴者の方からいただきました。すごくね、柔らかくてパジャマになっております。ありがとうございます。本当に連日雨がね、続いて洗濯物が溜まってるので、乾くか分かんないんですけども、今日は絶対回します。ご飯作って、ご飯食べてる間に今日何するか考えようかなと思います。じゃあ朝のルーティンをしていきたいと思います。はい、見てください、この溜まり具合。回します。入れるよ。ちょこちょこ。やばいな、めっちゃあるな。これ全部一気にいけっかな。ほい。ではジビたちと大人の朝ごはんを作っていきたいと思います。でもね、私は今絶賛朝バナナダイエット中なので、朝バナナしか私は食べません。痩せたいけどね。じゃあやっていきます。遊んでて。うーん、あ、OK。 あ、くじ。冷蔵庫が見えるように映しちゃおう。そう、ね、冷蔵庫の前にベビーサークル置いてあるんですけど、ベビーサークル押したりして、なんか手伸ばすといろいろ取れちゃうので、ちょっとだけバリケードの段ボールを入れます。
食べたな。タクもフリフリする。タクフリフリする？え？フリフリする？ちょっと出して。いって自分でしてしまった。あ、いたいた。私も食べるわ。私もフリフリするわ。あ、フリフリしてんの。ありがとう、いった。はい。はい、出てた。はい、帰って。出して。いった、どう出して。いやだわ。私これで遊びたいのに。ねー、今日の朝ごはんはこちらです。鶏飯、おにぎり、ブロッコリー、トマト、人参、バナナヨーグルト、じゃがいもと、もやしの味噌汁とお茶です。はい、ご飯ですよ。よいしょ。いただきまーす。はい。いただきますしよ。インターホン。いただきまーす。はい、いただきます。私はこちらのバナナヨーグルトでございます。私はこれだけなのにこの子たちはこんなに食べるっていう。さあね、さあね、さあね。はい、最近ねハマってるんですけど、鶏飯。これ鶏のね胸肉をこうちっちゃく刻んで炊飯器に入れて炊くんですけど、で元はねもも肉を入れて炊くやつなんですけど、この子たちも食べさせたいなと思ったんで胸肉にして、さらに2倍に薄めて作るようにしてます。だから本来の味をね知らないよね。一回も本来の薄めてない状態を知らないのでどんな味がするのか分かんない。そう、鶏肉をねしっかり食べてくれるのでいいなと思って最近は鶏飯にハマってます。美味しいね。スプーン使わないな。お手手がないよね、たまだね。ちょっと炒める。うん、おいしいわ。朝バナナダイエットね、2ヶ月ぐらい続けないとダメなんだって。まあでも腸をリセットしていいんじゃないですか。僕もさ、ご飯最後なんだけどさ、イータもご飯最初なんだよね。うん、絶対そうだよね。絶対そうだよね。うん、太るよね、イータが。イータ、ヨーグルト最後食べよ。やなの、ほら、やなんだって。ねえ、見て。なんでやなの？やな。最近イータイヤイヤキ。嫌なのやるよね。イヤイヤキだから。イヤイヤキ入ってるよね。イヤイヤキ。イヤイヤキプラスいたずらキで。最近トックすごいとこ、ちょぼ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 いって。ね。あ。じゃあね、洗濯も回し終わったので、洗って掃除機かけて、出かける準備をしましょう。いないいない。わなんでも楽しいよね、本当にね。いたーん、いたーん、どこですか。最近自分でバーって言うよね。バあれどこ、たくんどこよ。あれどこ、あれ、とっくんがいないな。あれ、とっくん。はい、今7時半です。ごちそうさまでした。あー、できた。はい、たごちそうさまは。あー、偉いね。おお、とくん、とくん、いい匂いするから。おいで、よいしょ。うんちを買います。あー、とくんのおむつがあったので、いーたんもおむつ替えていきますね。赤ちゃんのおむつがいないね。終わりました。お手玉できちゃうからね、一つうんちなんていうかやめよう。掃除機をかけていきたいと思います。はい、ここで手伝ってくれます。来た来た。じゃあね、洗濯物を干していきたいと思います。洗い物をしていきます。これでね、一回朝のルーティン終わりなので、さっさと終わらせていきます。ティッシュ出しちゃった。何じゃあね、お出かけの準備をしていきます。着替えたので、チャッとして、チャッと着替えて、チャッと家を出ましょう。ママ、飲み
いじってます。まだ開けられないからね。私もう眠いわ。もう寝るところよ。車の中気持ちいいから寝ちゃうのよ。見たわ、眠い時間になってるのよ。寝てなので、あ、寝ちゃった。寝るわね、私。おやすみ。こうジャガで持って寝ちゃったよ、みたいな。起きた。よくも寝てたんですけど、起きました。じゃあね、着きましたのでお靴を履いてね、行く準備をしたいと思います。楽しみだね。では行ってきます。はい、買い物に行ってまいりました。はい、じゃあ今日はいたもマッシュがちょっとね、食べられるものを買ったので、近くのね公園に行って食べようかなと思います。なんかね、今日曇りとか言ってたのになんかめっちゃ晴れて、もう晴れ女パワーが炸裂したような感じなので、近くの公園に行ってちょっと広々としたところでね、少しだけ気分転換にご飯食べてで帰ろうかなと思います。いいでしょ、たまにはこういうのもいいでしょ。ねえ、ほら、ちょちょちょてるわ。もうちょちょてる。じゃあこれからご飯食べに行くぞ。おーおー、あー、おー、やってくれた。ありがとう。人いないから撮ります。公園に来ました。ここでね、ご飯食べようと思います。でね、これですよ、サラテクトもね、つけます。どこも行くよ、ちょっと。はい、それではご飯を食べていきたいと思います。マジで人いない。マジで今。まあ一時だからね。人いない、うん。仕掛けだけどここは。じゃあ、はい、じゃあね、ご飯を食べていきましょう。この子たちにはパンと、あとシューマイと、あとポテトサラダでーす。シューマイいけるかな、このまま。シューマイ大きいね、いたね。あー、大きいか。半分こにしよっか。食べてる、ね、シューマイなら食べれるね。シューマイなら食べれるね、おいしいって。パンもあるね。パンなくなったよ。え、まだそっちにあるの。パンも食べさせていきます。だ、はい。はいはい。はい、しした。はい。はい、しした。あー、おいしい。おいしいな。幼稚園児の演奏。はい、麦茶も入れとこうね。こぼしそう。さあ、ちゃんとコップ渡した方がいいかも。取ってるよ。あ、もう持ってる。はい、冷たいわ、これお茶。大丈夫、お茶大丈夫、ね、うん、はい、今はサラダを食べています。はい、あ、うん、美味しいね。美味しいね。えらいよね、お利口さんに座って食べてます。無限に食うからどこぐらいまで食べさせれば悩ましい。そうだね、うん、うん、なんいっぱい口の周り作ってとか。おいしいわ。おいしいね。はい、
あーあー、トクも食べる。はい、ちょっとパパマイク近すぎるから声でっかいかもしれない。おいしいね、コリー。おいしいわねって。ちょっとハムだけやめやね。はい、いった。もうこんなもんにしようかな。マヨネーズも入ってるだろうから。そうだね、いっぱい食べたんじゃない。うん、じゃあ野菜どれ食べようか。はい、じゃあ特これ最後、最後のシューマイあげる。はい、最後のシューマイ。はい、食べたね。いっぱい食べたね。お家帰って食べようか、これ。そうだね、これもね、持ってきてあるので野菜ジュレもあげようと思います。赤とね、黄色なの。うん、キュウキュウしてる。はい、じゃあパパにシューマイあげちゃおう。はい、ママもシューマイ。はい、パパシューマイ。めっちゃ口の中シューマイ入ってた。めっちゃ恥ずかしいわ、見られてる。まあ、恥ずかしい。いいじゃん、別にシューマイあんぐらい。野外シューマイあんがどこ恥ずかしいんだよ。ね、電車の音も聞こえるね。ゴミ袋。あ、板もう終わったの？もうちょっと。板、ちょ、はいはい、板、ほら、板。もう綺麗に頼んだね。すごいね。吸引力はさすがだね。はい。ね、じゃあ、ごちそうさまね。じゃあ、二人ともごちそうさまでした。ほら、ご飯食べたからお手で拭こう。はい、なんか食べたな、太一くん。手についてるやつ。あ、お茶が出てきたな、あなた。イータ、後ろにお茶隠し持ってるもんね。ああ。イータね、しかも後ろにお茶隠し持って、自分で置いて、自分で取ってるの。天才。あなた、お利口さんだね。なんか、ママリでさ、心配性ママの荷物と、ズボラママの荷物みたいなのがあって。差が多いって。そうそうそう。私はどっち？いや、あなた心配性です。心配性ですか。しかも極端な。かわいいね。公園で遊ぶことはあまりなかったので、かなり公園デビューだよね、これ。もうもはや楽しいわね。雪替え持ってきてるからいいよ、いくらでも。え、何、触っていいのかしら。触っていいのかしら。こんな広いです。パパと遊んでてもらおう。ママは今のうちにご飯を食べます。ういっ、あーちね、あー、日が照ってきたね。いたいいじゃん、とくん、聞くよ、これ。いた、葉っぱ触ってる、いた。じゃあ、ダメよ。おー、入れたいね。見たわ。見た、今の。やっぱ芝の境目はちょっと気になるみたいな。たくん、どこまで行くの？ママちゃん行ってきな。はね、なんかどこまでも行くって感じで、イータンはちょっと怖いわって感じがしましたね。なんか違うね、二人の反応が。もうどこまでも行っちゃうね。どこまでも行っちゃうね。なんか意外、逆かと思った、ね、こんなに広い公園デビューは初めてだね。そうだね、そろそろ帰ろうか。うん、そうだね、そろそろ帰ろうか。なんかやっぱ葉っぱとか気になるんだね。うん、ふぇー、虫っちゃダメよ。虫っちゃダメよ。楽しかったね。気になるものがいっぱいだったね、本当にね。いい経験じゃないですか。はい、では帰ります。すごくね、たくさん遊んだので
いい日だったんじゃないかなと思います。そこもね、はい、僕もちょっと眠くなってきたよってね。はい、じゃあ早く帰ってね、またゆっくり休んでいきたいなと思います。 Go home! 帰ってきました。ちょっとね、急いでちょっと早めにと思ってちょっとお茶だけあげてます。はい、あんま飲めたのね。あ、びっくりした。帰ったと思うので、水分補給してますね。でもすごい、あ、パパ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 パ、ただいま5時40分ぐらいでございます。帰ってきてちょっとね、とろーってしてた時間が過ぎちゃったので、急いでね、お風呂の準備をして夜ご飯食べさせていく感じですね。もう今日はそれしかないからゆっくりできるよ。今日は夜お酒を飲みましょう。お酒飲むの？飲みましょう。本当？買ってきてあるもん。パンチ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 、ダメだ、もう疲れてきた。あーい、あーい意味がわかんない。はい、水風船が最近お気に入りなので、おもちゃよりも水風船で遊んでます。じゃあね、お風呂から上がりました。ちょっと、ね、最近はね、この大人の櫛でこうやって乾かす、乾かすように溶かすようにしてます。もうね、最近ね、髪の毛が多くなってきたからね、まとまなくなってきたんですよね。よし、かわいいじゃん、いた。よくもかわいいよ。はい、チュルンチュルン。私はもうちょっとすっぴんにこれになっちゃったんですけど。じゃあね、これから晩ご飯の準備をしていきたいと思います。自分で溶かしなよ。最近いたら自分で溶かすんだよね。ありがとう。晩ご飯を作っておりますね、イータに溶かしてもらった髪の毛。ちょっとね、お昼今日は買ったものになっちゃったんで、晩ご飯はしっかり作りますよ。はい、かわいいトマトがあったので買いました。これね、結構カラフルな感じで、これとかはね、トマトなんだけど緑、うん、マスカットみたい。これとかなんかちょっとくすんでるけど、ダークなトマト、ダーク闇落ちトマト、美味しそうなので食べさせていきます。はい、今日の夜ご飯はこちらでございます。ふりかけのおにぎり、さっき紹介したトマト、ナスともやしと鶏肉のあんと、ワンタン餃子、そして豆腐ともやしの味噌汁でございます。おいしそう。いい感じ。ガシ、あ、ちょっと待って、一緒にいただきますしようよ。はい、トーコンさん、おいしょ。いただきますわ。いただきます。いただきますわ。はい、いただきます。あ、僕やったのに早く食べたいよ。トマトからいった。ねえねえ、一個お願いしていい？ちょっとパインジュースちょうだい。今日は私、このなっちゃんの塩パインで生きてます。食べさせてる間が休憩時間です。お肉もね、バランスよく食べさせてあげるのがいいんじゃないかと思います。いいけど、あー、大きいかな。ゆっくりね、食べて。ちゃんとアーマーもしてね。おー、大きいお口。最近はね、こうやって自分たちで本当食べてくれるようになったので、結構やっぱ一緒にご飯食べることも多くなってきたんですけど、こう食べさせてるときに休憩するみたいな時間にもなってきました。ママ髪の毛乾かしたいからさ、変わって。はい、バトンタッチ。はいはい、ナイスナイス。はい、でしたか、一日。もう、美味しい。
はい、アイチー、はい、アイチー、アイバトンタッチー、また戻ってきた。あなた結構ブーってやるのね。はい、じゃあもうごちそうさましよっか。ちょっとだけ残しちゃったけど、でもいっぱい食べたもんね。じゃあごちそうさましましょう。ごちそうさまでした。片付けちゃおう。いってこじゃー。よく見せてくれるね。くちゅくちゅくちゅくくしゅくしゅく、上手上手、上手。はい、じゃあ歯磨きも終わったので、あ、ブブブブブブブ、おひねタイムかな。大人はね、ちょっと今日はこの前お酒解禁したんですけど、それ2回目のちょっとね、今日せっかくだからお酒飲もうってね、ちょっと言ってくれたんで、ちょっと疲れてるからお酒飲もうと思うので寝かしつけていきます。なんかね、あんまりね、まだ眠くないみたいな。一緒に遊んでます。ミッキーだよ、これミニー。テッテテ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 テ、早く行きたいね、ディズニー。もう行きたくてたまらないんですけど、どうしたらいいの。ね、あー、これくらいな。あ、いいの、ダブルで描いちゃおう。絵が上手くなりたい。ヒントすら合わせてもらえない。もうちょっと遊んでからね、おねんねしようと思います。じゃあ、あ、疲れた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 、かけちゃう。全然もう、あ、でも興奮させないで。7時半なんですけど、寝かしつけの時間になってきたので寝かしつけます。寝かしつけられないよ。最近ね、寝かしつけられちゃうからね。お姉でしょ、パパおやすみってよ。バイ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 、おやすみ、パパ、バイバイ、はーい、はーい、じゃあねー、はーい、うーん、寝かしつけられてしまった。8時15分ですね。でもチビたちはね、手つなぎながら寝ました。マジで可愛かった。大人のご飯をね、旦那が作ってくれたので、すごい、ピザ作りすぎた、おつまみみたいな、食べていきたいと思います。サーモンのカナッペ、めっちゃ見えるんですよ。ウインナー、オクラ、すごいじゃんこれ。自家製シーザーサイダー、ドレッシングを作った。作ったね、ありがたくお酒とともにいただきたいと思います。ランブルスコ、白です。ランブルスコって言ったらほとんどが赤だと思うんですけど、白があると、スランブルスコ大好き。じゃあ、いただきます。シャンパンみたいな感じかな、なんかもう。面白いね。では、いただきます。チアーズ。カンドゥーヤー。こんな飲めないって、こんな飲めないって。いただきます。ザ・大人の時間って感じ。9時からはね、ゲームのイベントがあるんで、その時にゲームしたい。こんな感じで日々過ごしております。じゃあご飯をゆっくり食べて。中止ながらゲームしたりとかしてて起きてることあるんですけど、今日はもうちょっと疲れたので寝ます。旦那は横で寝てます。おやすみなさい。
子供たちは起きるのが早い。昨日お出かけですごく疲れたので、ちょっと寝てしまった。はい、寝る時間が過ぎるので、それでは行動が良ければぜひグッドボタン、チャンネル登録、ツイッターのフォローよろしくお願いいたします。通知ボタンがまだの方、ぜひ応援お願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。じゃあ、バイバーイ。